皆さんおはようございます。私が磯田康雄、これですね。はい、70歳になりました。66歳の時に外国語大学へ行きまして、英語の勉強を開始して1年目で英検準1級合格、3年目で英検1級にも合格しました。ということでこの動画を作っております。はい、ね、ここはまあね、私の趣味でやってる遊び場なんですけども、まあ、趣味でやってる英語系動画なんだけれども、まあまあメルマガなんかもやってまして、で、まあ、そこ入っていただいた方に無料でね、使えるズーム会議っていうのを作っております。で、そこでいろいろな方に出てきていただいて、まあ、いろんなね、疑問とか自分の思ってることとかいろいろこう語り合ってもらうという、そういう場所を作っております。で、まあ、週2回やってるんですけどね。で、まあ、昨日が日曜日で、その、日曜と水曜やってるんですけどね、日曜の昼からやったという、まあ、ちょっとその辺の話題を絡めて今日ちょっと話してみたいと思います。で、まあね、ちょっと大でいきますが、こういう感じなんですよね。はい、こういう感じなんです。あれですよね、やっぱりね、勉強ちょ、まあ、英語にしろ、それを義務とか、あれ、まあ、すなわち勉強って強いってさせる、無理にこうさせるっていうのは勉強っていう意味ですよね、漢字からして。そういうふうになってますよね。でもそれだとね、続かないんですよね。じゃあやっぱりどうすれば英語が上手くなるんだって言ったらね、まあ、一言で言ったらね、英語に惚れることなんですよね。で、まあそれ具体的に例えば、まあ、これ見てる方が若い方だったらね、男性だったらね、女性、英語人の女性と恋をするとか、あるいはその逆、つまり女性だったらもうその、英語人の男性と恋愛するという、もしそれをやれば、まあ、相当これ英語に対する刺激というか意欲になりますよね。実際例えばなんとか彼氏の気を引きたいだったらこう喋らなきゃいかんし、あるいはその逆にね、彼女を作ろうと思ったらやっぱり英語上達することには、ね、意思疎通できないからと思ったら、これ必死にやりますよね。まあ、もちろん私の年になって今更ね、若い娘さんとの恋愛とかそれはないんだけれども、そうじゃなくてやはりこの言葉に惚れるっていうことですよね。で、そういうのがやっぱり原動力にあって、こういうのを作ってやってるわけですよ。そもそもこんなんなんぼ作ったって全部私の趣味だから一円の得にもならないわけだよね。どんどんお金が出ていくだけなんだけれども、でもそれは別に趣味の世界だからこれでやってるわけですけれども、そういうふうになってくるとだんだんこうもうやみつきになってやめれなくなるという、そういうことですよね。で、これ見てる方もそういうふうになっていただきたいですよね。例えばね、同時通訳やっておられる方に松田道夫さんですか、おられますよね。英語道とかでやってはる人ですよね。英語道ね、その英語道を極めるのには、まず英語人と結婚して、で離婚して、結婚して離婚して、それ3回ぐらいやったらね、もう英語ペラペラになりますよって言ってんだよ。要するに、まあ、結婚するときはね、相手の気を引くためにいろいろこうやってこう話して、で、まあ、結婚してやがてこうなんかこうもうじゃまじゃができて離婚するとなったら、これは論争ですよね。はい、裁判所で離婚理由を覚えて、相手が悪いんやっていうことをうわーってやって交渉している、ネゴシエーションして、それをまあ3回やったら英語は完璧になるって言ってましたですけどね。まあまあそれは例え話で面白おかしく言ってるということなんですけどね。実際にそんなことをせえという意味じゃないんですけども、やっぱりそういうなんかツッコミというかね、英語に対するツッコミのそのこう格闘という、そういうのがなかったらね、面白くないですよね。面白くないし、その乗っていけないですよね。そういうふうに私も昨日の Zoom 会議でもそういう話が出てて、いや全くその通りだと思いますよねっていう話だったんで、まあ私も今これ日本語でやってますけどね、まあ来年にはなんとか英語チャンネルを作りたいと思ってます。英語でね、今度は直接英語世界とこう渡り合えるようになりたいというのは、これが本来自分のやり始めた目標なんでね、そっちに向かってやりたいと思ってますんで、まあそのためのまあ勉強をずっとやってるわけですね。で、今まではね、結構このコロナウイルス、パンデミックになる前はね、いろんなこう外国人の学生が私とホームステイやってますのでね、
いてて、まあ、さまざまなこう交流っていうのがあったんですけど、このパンデミックになって、全部消えちゃったから、今のところは唯一もここで喋るぐらいしかなくなっちゃったんだけどね。まあそのうちまたいろんなものが始まってくる、これが収まればねっていうこと。あともう一個はね、まあご存知の方もいるかと思いますが、うちの息子が東京で日本料理の店を始めてるんですよね。つい最近、2週間前ですか、始めて。で、まあまあまあ、順調にこうね、パンデミックはあるんだけれども、なんとか言ってるということで。で、そこからも頼まれて、よくよくはもう英語チャンネルを作って、英語で発言して世界中にこの日本料理の真髄を広めたいんだって、で、自分の味噌の宣伝もね、兼ねてやりたいんだっていう、おお、それは協力しようぜっていう話になってて。そういうのも作って、やっぱりこうね、世界と素材がなかったらありませんからね、日本料理という素材を提供して、これで世界とこう渡り合う、うん、英語を使って、これどういうふうにして日本料理っていうのを真髄を表現して、ね、お互いの、ね、交流を得ていくかという、まあ、それもまた一つの課題として自分にはあるんですよね。で、まあそれは、やっぱり研究、勉強をしておりますということで、まあそんなことがね、自分のこう、英語に対する取り組みというか、引っかかりというか、まあまあ惚れていく一つのネタなんですよね。で、そういうのを、まあ、これを見てる方もぜひ持ってほしいですよね。ただ漠然とね、英語勉強できたり英語を喋れたらいいよなっていうようなんでは、到底その状態に到達するまでにはいかないですよね。ほとんどが挫折しますね。で、やっぱり好きこそものの上手なれとか、惚れればアバターもエクボということでついていけるという、それがやっぱり一番基本ですよね。うん、そう、基本、それがなかったら、続かないしね、面白みが出てこないですよね。いうふうにして、まあ、昨日の話もあって、まあ、それ以外のもちろん、いろいろな話もあったわけなんですけど、まあ、それは出てきていただかない分には、全部を説明するというわけにもいかないしね。で、ちなみに、まあ、発言が自由にできるようにいうことでも、一切、レコーディング、録画できないような設定にしてあります。あくまで自由に、こう、いろんなことを喋っていただけるというふうな場を提供しておりますのでね。うん、結構刺激になります。面白いですね。はい、いうことでやっておりますので、今日はちょっと短いんですけど、また今日3になりましたね。登録とかそんなもんやっていただきましたら、そういうさまざまな情報を提供しますので、ということで、また明日。